今サムネイル作ってますね。こう作らない、使わない、ダメなんでね。こんなふざけたムンムンを作って、これ使わないと後で変なサムネイル、こういうの作っとかな。というわけで私多分核弾頭の塊で、ほんで東京駅にある一通りさんね、なんで閉店さ、多分コロナじゃなくて俺が入ったせいで多分閉店に追い込まれたんでしょう。うん、一通りさんすみませんねって言いたいんだけど、もうあなたらどうでもいいんです。さあ俺核弾頭の塊で、だからね、いろんな店舗閉鎖してたんや、閉店騒動はあったんや。音しか流れませんよ。核弾頭の塊です。だからあんな核弾頭の塊なんですよ私。私核弾頭の塊です。ほんでそれでな、それであんなうちに長いこと閉じ込めてたよ。核弾頭の塊です。ほんで汗とかよう出てたの多分核弾頭の塊です。核弾頭の塊です。残念ながら、そうなんやってな、どうにおかしいと思ったよ。俺核兵器です。あ、ゴジラギャオスを混ぜて、ほんで情報入らなかったよ。漏れてたのはそういうわけです。あ、俺にはどっかの研究所で、あ、バイオサイダー作ったクローンです。ほんで情報漏れてたんや、ほんで情報漏れてたんや、情報漏れてたんです。バカラン、もう日本政府に対して損害賠償777兆円ぐらい請求するしか道がなくなった。もう請求する方針固めでしょ。滋賀県長浜市が責任取らないと滋賀県とな、国に対して損害賠償、うん、日本政府に対して損害賠償請求せざるを得ないの。笑い事じゃない、本当に裁判沙汰になり、損害賠償払ってもらうぞ。損害賠償金払ってもらうからな、冗談よ。分かってるな、分かってるな、特に厚生労働省、警察庁、お前ら過去のにはな、損害賠償払ってもらうぞ。文部科学省、お前らも払ってもらうぞ。最高裁判所が争いしてよ。もう容赦しない、裁判沙汰や、もう。納得できない、ハーグの国際司法裁判。行くぞ、本当に裁判沙汰やな。ここで裁判を起こす、この木の元の連中ができんのやったら日本政府が責任取られるよ。というわけで菅総理、裁判を起こすから覚えとけ。自民党相手に、最悪自民党公明党に対して損害賠償請求検討だ。お前らが勧誘してる。ここで責任取ってもらうぞ。場合によっては日本共産党の裁判対象にすると、与野党問わず裁判の対象にするとお前らも責任あるんや。ファーケー責任取らないと裁判起こして解決や。もう裁判だったよ。もう目覚め、お前らも裁判起こすぞ。お前ら責任取らないったら日本政府は責任取らないんや。覚えとけ。お前らが責任取らないったら日本政府は責任取らないんや。ファーケー、お前のせいで俺病気になった、反省しろ。ファーケー、入ったら損害賠償金払うぞ。そういうことで福島県民はね、反省してないんじゃないか。分かったな、藤井氏、三ヶ瀬と津田義偉、お前ら3名憧れるような裁判を起こすぞ。本当にお前賠償金請求するぞ。本当に
え、急須だ、あんなに。損害賠償金払うぞ、ボケ。お写真とかそんなもん通用しないって。やるぞ、本気で。おい、福島教民、お前、損害賠償金払ってもらうぞ、これ。払わないと裁判起こすぞ、これ。ボケ。ボケ、ほんまに。ボケ。お前みたいにゴミは消えろ。警察かって脅しやって。こら、ほんま。おい、大将、おい、吉田隆、お前らも裁判起こすぞ。損害賠償金払ってもらうぞ、本当に。吉田俊介、お前らも払ってもらうぞ、ほんま。裁判だね、本当に。これ、ほんまに人を核弾頭を固めにしやって、ほんまに。どうするんや、この体。責任取らんのって裁判だね、バケ。おい、責任取らねえんだ。日本政府は損害賠償金払うぞ。やってもらうぞ。そういうわけだ。覚えとけ。もうお前らと戦争。もうこれで戦争するんや。わかったか。戦争や、ボケ。おかしいと思ってんや。冷たい。福島取り上げもクビになってね。ジュージー、悪いよな。やさいぞ、お前ら、覚悟あるんやな。戦争やぞ、裁判って形。戦争やだ、俺は大地裁に、東京地裁にどこでも争うぞ、大阪市。争うしてや、ボケ。宮城さんまで行くつもりや、ボケ。宮城さんな、この最高裁判所、事務総局の所在地や、ボケ。ボケ、あだ名のことや、宮城さんって言うんや。霞が関って言うんや、こう、宮城さんって言うんや、ボケ。争う姿勢です。何も変わりない。もう争う姿勢です。以上。